嘘じゃねえ。ありえねえだろ。やめなさいよ。だってこいつソフトバンクがすごい学割始めるって言うんだ。嘘じゃねえよ。先生。喧嘩はやめろ。犬の言うことなんか聞けるか。先生になんてこと言うの。だって犬は犬でしょ。見た目で決めるな。じゃあ何で決めるんですか。心の目だ。心の目。先生。先生。先生。カーツ。また吠えちゃったの。吠えちゃった。ついにホワイト学割始まる。ソフトバンク。